今回はセリアで見つけたマグネットホック、ヘリ留めタイプを使ってみようと思います。このようにホックのついていないカバンに後から付けられるものです。開けてみるとこのようにマグネットホックになっています。横から見るとこんな形になっていて、バッグのところにギュッと押し付けて付けるタイプです。付けたい場所の真ん中に印をつけます。反対側にもつけておきます。ホックの幅が2センチなので、真ん中から1センチずつ2センチの印をつけておきます。キングテープを7センチぐらい出します。さっきつけた印に合うようにホックを入れます。間が浮きやすいので奥までギュッと入れたら、テープで仮止めします。当て布をしてペンチで締めます。一度軽く締めてからきれいに止まってるか見ます。大丈夫そうなら両端をしっかりと留めます。失敗した時はマイナスドライバーを間に入れて広げると開きます。もう一度つけてみます。真ん中から1センチずつの印をつけて場所を決めます。ちょっと長めに切ったマスキングテープで留めます。まず手前の長さを決めて留めたら反対側も留めます。しっかりと両端が浮かないように留めます。当て布をしてめて、大丈夫そうなら両端をしっかり留めます。両方つけると簡単にホック付きのバッグにできます。